広島市は次世代を担う大学生に広島の心を伝えるため今年から研修会を始めています。94歳の被爆者の思いです。小学生の質問で、原爆に遭った人は何で手を前に出すんですか、そして何を持ってるんですか、雑巾かボロギデかみたいなものはみんな持ってるというのが小学生の質問ですけど、全身焼かれて真っ裸でしたら手を体につけたら痛いから離すんだろうと言ってたんです。で、ここにぶら下げてるのはボロギデじゃない、自分の皮です。焼けたなれた皮がズルズルズルっとめくれて爪のとこでひっついてるから持ってるように見えるけど、ひっついてるだけです。一人一人に特技があると思うんですね。音楽であったり、そして文字を書くことの好きな人、皆さんの知恵でどうぞ次の世代に伝えてほしい。高齢の被爆者に代わってその被爆体験を語り継ぐ大学生がいます。私たちと同じ年、最年少の被爆体験伝承者、その姿を追いました。広島市の原爆資料館、コロナ禍を経て多くの人が訪れています。地下1階では毎日4回無料で被爆体験を聞くことができます。2023年度の講話はおよそ1400回開かれました。広島市は2012年から高齢の被爆者に代わってその体験を語り継ぐ伝承者の育成を続けています。被爆者の方の平均年齢も去年で85歳を超えましたから、多分今年はもう86歳近くになろうかと思います。貴重なですね、被爆者の方の貴重な時間をですね、有効に活用させていただきながらですね、この授業をですね、続けていきたいと思っておりますので。研修はおよそ2年間被爆者からの体験を聞き取り、原稿にまとめたり話し方を学びます。もうあと私も短い人生になりましたので、やっぱり広島で育って兄弟家族が被爆死したりしてますし、やっぱり姉が今元気なうちに一緒に勉強して伝えていきたいなっていう気持ちで、ちょっと今日お話を伺いにしました。一緒に行動させてもらいます。なっちゃんこと増本夏美です。なっちゃんって呼んでください。大学3年生の21歳です。教育学部なので先生を目指しています。この日夏美さんはボランティアで修学旅行生を案内しました。夏美さんは今年4月被爆伝承者の認定を受けました。原爆ドームは1915年に広島県産業奨励館として開館しました。ここではイベントだったりコンサートだったりが行われる、催し物が行われるところでもあり、私は平和教育で授業で学んでいるだけなのに、実際にそれを目の当たりにした、自国を見た被爆された方々はどれほどの回数を思い出しているんだろうとか、その辛さが想像できなくて、でそこから被爆者の方の体験が話してもらえることのありがたみを知ってっていうのがきっかけになりますかね。夏美さんは大学に進学後、伝承者の講座で岸田博子さんと出会います。岸田さんは6歳の時、爆心地から 1.5 キロ離れた自宅で被爆、崩れた家から母親に助け出されました。夏美さんは岸田さんの体験や平和への思い、そして自分の平和への願いを何度も書き直して1万文字にまとめました。あなた日本にも加害の歴史があること知ってるのみたいな、日本も悪かったよねみたいな質問をされることがあるというふうに岸田さんから伺っていたのもあって、原子爆弾によって広島の人がこうひどくなったではなくて、核兵器は人にこのような被害をもたらすんだから、世界には核兵器いらないよね、皆さん持ってるのおかしいよね
みんななくそうよっていうことを伝えたいなって思った時に、あ、私の講話はそれが目的でいいんだと思えたので、また作業に取り掛かることができました。いよいよ夏美さんの初めての講話です。緊張している様子で母と一緒に姿を現しました。2年間やっぱり研修が長かったので、本当にいよいよだなって、私も緊張しているのと、あとは本当に思いが伝わればいいなっていうのを思います。おはよう、おめでとうございます。お越しいただいて、はい、加藤さんもいらっしゃるそうで、夏美さんは集まったおよそ20人に当時6歳だった少女の記憶を語り始めます。当時6歳の岸田ひろ子さんの被爆体験をお話しします。ここからはひろ子ちゃんと呼びます。午前8時15分、ひろ子ちゃんが頭を引っ込めた途端、ドーンと地響きとともに真っ暗になりました。トイレの壁が土でできており、生き埋めになったため真っ暗で息ができませんでした。助けてお母ちゃんと叫びました。するとお母さんが飛んできてくれました。大変なことになった、すぐここから逃げなさいとおじいちゃんが叫びました。その時にひろこちゃんは今まで遊んでいた黄色いクマのぬいぐるみを見つけ、それを拾おうとしました。すると、そんなもの捨てなさいとお母さんが怖い顔をしました。しっかりとお母さんの手を握って外に出ました。歩き始めてから30分ほど経って、青かった空から今まで見たことのない黒い雨が降ってきました。その時に見たあの不気味な光景をひろこちゃんは忘れられません。コールタールのような油っこいドロッとした黒い雨の雫が真っ赤なトマトに流れていました。それからというもの、ひろこちゃんは78年経った今でもスーパーに行って大きなトマトを買うことができません。初めての講話は予定した時間より少し早く終わりました。じゃあ感想を当てられたら困るよっていう方はいらっしゃいますか？ということは皆さん感想をちょっとは言えるよってことでしょうか？実際体験されている方の細かい行動だとか、そういうのがやっぱりよく見ると分からない部分があったんですけど、それがすごくよく分かって良かったと思います。もうね、本当に実際に被爆なさった方がご高齢で、本当に生の声っていうのが伝えられるっていう機会が本当に少なくなってきて、で事実を知るってすごく大事なことだと思うんですよね。今日松本さん、おめでとうございます。ありがとうございます。実はこの体験を伝承していただいた当の岸田ひろ子と申します。本当に、堂々と発信できていることにもう私大安心、もうすぐにこうあと引き継いでいただいているという内容にしてくれてたこと、協力してくださった岸田さんにものすごく感謝してますし、あと今日聞きに来てくださった たくさんの方にも本当に本当感謝の思いで本当いっぱいですね。岸田さんとお話しするのをやめないこと、毎月定期的に会う、毎月はもうみんな2ヶ月に1回会う機会はあるから、そこでちゃんとお話をして自分の中の記憶を新しくしていくっていうのを、間違ったことを言わないようにっていうのにつなげていけたらと思います。夏美さんの原爆資料館での講話はおよそ2ヶ月に1回のペースです。
そのため活動の場所を広げています。ここになります。誰が見てもその男の子はもう息を引き取っています。真っ白い顔で腕がだらんとしておんぶされています。その若いお母さんはこの子にも食べさせてやってとボソボソと言いました。叫ぶことも泣くこともありませんでした。亡くなっていった多くの人たちの命を忘れてはいけないと私に伝えてくださいました。戦争は人間が始め人間を殺します。しかし平和を築き復興させていくのもまた人間です。ありがとうございます。立派だ。本当ですか。本当に知らないことばっかりがいっぱい。こっちから行きたい。はい、頑張ります。ありがとうございます。一番若い語り部ということではございますが、すごく感動いたしました。はい、辛いことばっかりを伝えるんじゃなくてですね、この生きるということが伝わったと思います。はい。夏美さんは母校の中学校に働きかけ、3学年全員を対象に講話をしました。一人でも多くの人に伝えたいっていう気持ちを持っているので、それだとやっぱり入ってくる講話の依頼、いただく講話の依頼だけでなく、自分から依頼をしていただけるように営業していくっていうことが、私の平和活動の目的にちゃんと沿っているなっていうふうに感じるので。熱中症予防のため、生徒は涼しい教室でモニターを通して講話を見学します。後輩たちは真剣に耳を傾けています。瓦礫やガラスが飛び散って、そこら中に落ちていました。それからというもの、岸田さんは79年経った今でもスーパーに行って大きなトマトを買うことができません。皆さん、平和とは何でしょうか？ウィキペディアに書いてありますか？私が思う平和は私の人生です。もし私が生きているこの時代が戦争中であれば、到底送ることのできなかった日々を過ごしています。私は伝承者として、原子爆弾を多くの人に伝えることは決して同情してもらうためではありません。私たち一人一人の力は小さいです。しかし私や皆さんの声で周りの人に伝えることができます。それだけを願い、今日私はあなたにお話ししました。後輩たちは思いがけず花束を用意してくれていました。橋本さん、ありがとうございました。こういった戦争の話を聞くたび、僕は心の奥がぎゅーっと苦しむように痛くなります。そして私の平和への思いは思い続けることです。戦争の中を生きた人、そして今も戦争をしている人、そして戦争によって亡くなった人、その人たちのことを考えることで平和へとつながっていくと思っています。途中から声枯れ始めて、どうしようかと思った。自分の平和まで伝えてくれて、あーちゃんと話聞いてるやんこの子って思って すごい嬉しかった。平和大使として伝えていきます、平和を。私は中学生時代の頃は本当に何にもぼんやりと思ってただけで何もできなかったのよ。だから中学生の若さですぐにそうやって平和活動に行動を移せたことは私よりもすごいことだと思うから、一生懸命頑張ってね。はい、もうしっかり頑張ります言わなくても頑張ってくれそうだからごめんね。いやいや、応援してる。もうめっちゃ嬉しいです。ありがとうございます。私も嬉しいです。頑張ってください。頑張ります。本日は本当にありがとうございました。こちらこそありがとうございました。夏美さんは自分が通う大学にも掛け合って、先生を目指す1年から4年生
およそ600人を前に講話をしました。また佐々木貞子さんが通っていた中学校からは夏美さんの活動を知って講話の依頼がありました。伝承者として迎えた8月6日夏美さんは伝承活動が認められ地元の代表として初めて献花をしました。こんなに平和を願っている人がいるのにそれでも平和が実現していない、核兵器はなくならないっていうことにももどかしさも感じました。この日夏美さんは岸田さんの自宅を訪ねました。2ヶ月ごとに岸田さんの体験を受け継ぐ人たちが勉強会を続けてきました。夏美さんは世話役でしたが、こういうみんなで集まるという形はこれが最後で、ということを私は思ったんですけど、皆さんはどう、体力の限界を感じました、この度。1週間食べられなくなって、私このままやっぱりもう命が尽きるかなというところまで精神的にね、改めてありがとうございましたね。で今日もって一応増本さんの世話役は一応終わらせていただくということで、来年はすっごい羽ばたく大役をね、あのキューピッドしていただいて頑張ってほしいな。夏美さんは来年春から1年間アメリカ、イギリス、ドイツへ留学し課外の歴史を学ぶ予定です。出会えたこと、選んでくれたこと本当に今すごくね、実感としてあの喜びと同時に安心感と期待と、もう全部、はい、あの若い人たちが広げてくれてるっていうことにものすごく安心感もいただいたこの頃ですね。やっぱり最初の方は体験していない私が話していいのかなって思うことはいっぱいあったり、でも実際にそうやって被爆体験をされた方がお話をするっていうのが不可能になる時代が来るって思ったら、体験があるなしではなくて伝える気持ちがあるかどうか、それを後世に伝えていかないといけないっていう意識があるかどうかっていうのが伝承者を活動していくっていうその境目になると思うので、体験がないから話しにくいではなくて、体験を持たない人が伝えていく時代になるっていうのをみんな多くの人が意識していけたらいいと思っています。これからも平和を思い続けて、みんなで少しずつ平和な世界を作っていけたらなと思います。最後の方に増本さんが言われた、私たちが平和の中で生きてるっていう言葉が一番私の中で印象に残って、若い世代が伝えるってどういうことなのかなっていうのをみんなに学んでほしいから、彼女をお呼びした次第です。今日の発表を聞いて自分もこうもっと頑張らないといけないなっていうふうにも思ったし、伝承者の伝承者がいないといけないんじゃないかと思っていて、その世代になるのが私たちじゃないかなと考えています。声をどういうふうに残していくか大事なことですね。でも声がないとダメというだけ言えます。自分が本当に大事だと思うメッセージをぜひ大胆に声を大きく上げていただきたいです。私たちと同じ年の夏美さん、夏美さんの姿は私たちも平和についてもっと真剣に考え、そして行動していく大切さを教えてくれました。